よし。皆さん、こんにちは、こんばんは。おはようございます。大竹守と申します。武器を壊れるかレベルアップするたびにお酒が飲める、違う、インフレクエストじゃない。武器集め、やっていきたいと思います。前回のあらすじ。そうですね。なんだ、バグってますね。ちょっと、前回のあらすじ。鋼鉄の、壁、鋼鉄のね、岩石などに覆われた洞窟を攻略いたしまして、そのボスを討伐いたしました。はい。そこまで行きましたね。ちょっとバグってるんで、すごいバグってる。バグりすぎ、バグりすぎ。なんか、ちょっとバグってる。なんか勇者が現れているので、それに対応したいと思います。この人もお客様らしいです。しかしすごいじゃん。ちょっと前に食った時とは、なんつうか、オーラが別格に違うよね。やっぱり魔王を倒す武器を買う武器はここしかないな。ということで、もっともっと武器を売ってさ、僕にふさわしい武器屋になってくれよ。そういえばさ、これ、拾ったんだ。受け取ってよ。はい。さあ、帰ってニコ生見よう。俺もニコ生見るか。バグってるなちょっと。今。戻りましたね。よかったよかった。テクスチャが戻ってきた。これさ、生放送中のやつはさすがに、ここから見れるのか。よし。見ていこう。よし。オッケーオッケー。これで、自分のコメントが見れる。自分のね、放送の。さあ、売れていきました。素晴らしい。やった。置きますか。まだおばさんは確かめてないですね。こんなもんでしょう。取り出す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 。この辺はね、武器の、使用を、残ります。使用をね、確かめていきたいと思います。出れませんね。残念ですね。F キをしていた。よし。ゴー。さあと。今持っている武器のね、私の耳をつんざく BGM、ちょっとミキサー。自分のヘッドホンの。よし、OK。これで喋りやすくなりました。今持っている武器の、効果を確かめるために、ちょっとね、試し切りをしていきたいと思います。OK、殴れる？素晴らしい。壁に生えた草の情報解禁です。攻撃力19、耐久値は3。よく壁から生えている草。実は、催眠成分を含んでいる。25% で睡眠を付与することができた。そして、ただいま、敵は眠っている。25% 引くことができた。じゃあ、ツタを使ってみよう。よ。さあ、倒すことができた。ツタの情報解禁。攻撃力25、耐久値5。壁を伝って接続する、植物。無知のように使用できそうだ。なるほど。これさ、選べるんですか？選べますね。素晴らしいですね。必殺技、このね、ドラゴンをね、手に入れた際に、必殺技をね、もう一つ習得することができました。さあ、ボスの効果を確かめてみよう。すごい攻撃だ。どうなっている？攻撃力、違う。鎧竜、エリムサルエ。攻撃力27、23、耐久値7の、強固な鎧に全身を覆われた恐竜。その爪はいかなるものを切り裂く。なるほどな。はいよ。これもね、歴史した商品なので、ちゃんとね、しまっておきましょう。こういう時に役立つのが、こういうだけ。しまう。よし。魔導士のせいだ。何ができる？炎が飛び出した。しかし相手は炎タイプのモンスターなので、いいよ。さあ、情報解禁。
魔導士の杖、攻撃力14、耐久値19、古来から、魔導士が愛用する、魔法の杖、火の玉を飛ばして焼き尽くす。素晴らしい。これもね、武器変えていこうと思います。うん。もはや、原子のもの。うん。あれですね。なんだっけ。ダークソウルだったら、この時点でね、この人は、薪の王。素晴らしい。強ね強くね炎の、おっと、明滅さん。こんばんは。そう、もう85種類も、情報課金をしております。すでにね、意味がわかりませんね。炎を手づかみして武器にしております。原初の火、そんなものがあるんだったらね、この武器は最強ですね。よし。そこら辺に入っていた岩 B を、ね、殴りつけましょう。さあ、情報課金だ。岩 B の、情報。攻撃力18、耐久値は2、黒く整った形が特徴の岩 B。尖った部分を持って振り回しやすい。しかし耐久値が低い。やばい、武器変えてる暇ねえや。えいよ。よいしょ。よーし。お、すごいですね。運を、この前、昨日か運のね、パラメータを上げたおかげによってね、何分の 1?80 何%の確率で壊れるようになりました。なので、10何%の確率で壊れないという、壊れましたね。先カウントを進めましょう。崖を持っとこう。殴ってここう。とりあえずこの戦闘を終わらせよう。さあ、というわけでね、壊れたということで私のルール、発動でございます。違う。どこだどういうこと消えてるよね。一回消そう、これ。一回消しますね、この数字ちゃん。数字くん削除。よいしょ。数字くんを追加します。テキスト。あった。1を出します。申し訳ございません。反対になってる。なんでだ一回もう一回消しますね。ちょっとグダグダしてすみませんね。ちょっと、不慣れなもんで。1。また反対か今度は素晴らしい。ちゃんとなってる。よし。これでカウントできる。素晴らしい。よかったと。私は一安堵しております。よいしょっと。今日も今日とてお酒が飲める。今日は花の金曜日。週末でございます。と言いつつもね、私は木曜日までね、お休みでございました。めちゃめちゃ楽しかったです。昼までね、昼まで寝て、ずっとゲームしてとかね、動画見てとか、そういう、毎日を過ごすことができました。めっちゃ休めた。よかった。お疲れ様ですになってる。お酒を飲みますですね。ボヤムちゃんよろしく。お酒を飲みます。いただきます。染み渡る。この五臓六腑に私の、今さっき飲んだ日本酒が、五臓六腑に染み渡っております。ご安心よ、大丈夫。薬草5個で復活できる。そういうシステムでございます。やれよ。お前にやられる私じゃないわ。よいしょ。そういったことがございますよ。あと、これね、シフトでね、攻撃範囲見れるんですけど、崖が最強。よいしょ。3×3 の攻撃を持っています。さあ、壊れてしまった。残念でございますね。アウト。よし、オッケー。お前だ、君に決めた。ちょっとこれ数字でかいですね。ちょっとちっちゃくします。さあと。今日もお酒美味しいですね。さっき食べたね、激辛カレー、辛口の、レトルトカレーなんですけど、ちょっと辛すぎてね、よだれがまだ出てます。お酒を飲みます。いただきます。はい、ごちそうさまでした。今日の目標どこまでにしよっか。ですね、ずっと、よいしょ、オッケー。S キーで1回ターンを待つ。よいしょ、攻撃。
さあ、情報解禁。でっかい岩。攻撃力18、耐久値は2。でっかくて堂々とそびえ立つ岩。見た目よりも意外と柔らけえ。うるさい。デシベル。また一回で壊れるか？壊れてしまった。残念。まあ、岩はね、その辺にね、生えていますから。全然、いつ壊れても大丈夫でございます。はい、大丈夫ですね。OK。ね、もう OBS 君がね、ちょっとね、怖くてしょうがないんですね、私。OBS というのは私が今、映している。いや、映すために使っているソフトのことでございます。お酒を飲みます。いただきまーす。はい、ごちそうさまでした。というわけで、武器を回収。で、一旦、自宅に戻りましょう。さあ、帰ってきたぞー。ソルダート。素晴らしいですね。魔女の家すら売れてますね。ピアノが高い。レベルアップ。素晴らしい。13レベルになりました。これですね。12% の確率で、耐久値が減らないという。これあればもう、正直無敵なのでは？回避率もね、ありますからね。おっと、石が手に入った。選びましょう。宝箱、草、釣った、中ボス、魔法の杖。すごいですね。中ボス8500円で売れます。素晴らしいですね。8500円で買えるラスボスって中ボスってなんだよって話なんですけど。さあ、売れましたね。でもね、素晴らしい。じゃあ、待ち物から。炎強いから炎置いとこう。とりあえずこれだけ。売れましたね。素晴らしいです。置きますか？ね、今はいいです。はい。いってらっしゃいませ。じゃあ私もこれが終わったら見に行きます。はい。ね、めっちゃありがとうございました。よし。どこまでやろうかな、今日は。4つダンジョンがあって、2つクリアしたから、もう1個、ダンジョン行って、クリアしたら、今回は配信をやめたいと思います。はい。とりあえず予告。お酒を飲みます。いただきます。はい、ごちそうさまでした。というわけでね、ちょっとね、店に並べるものがないのでね、その辺に生えてる、ものをね、商品棚に並べたいと思います。こんなもんかな。いいですね。今日も今日とて、村は平和でございますね。さあ、情報解禁だ。大きめなテーブル。攻撃力20、耐久値5。何人か囲むには便利なテーブル。これを武器として扱えた一人前。すごいですね。もう扱えてるってことは一人前ですね、ウェコは。素晴らしいことでございます。というわけで情報解禁されたので使って、よいしょ。違う。なるほどな。家。家。出してもらいましょう。これもね、いい商品です。ナウローディン。行きましょう。さあ、素晴らしい。さあ、来ました。まな板セット。攻撃力29。強。耐久値4。何かが起きる。切りかけのままの、まな板と包丁。包丁はなかなかの切れ味だ。斬撃耐性を 100% の確率で下げます。強。実は、あのお店にある、商品というか、その辺、違う、商品じゃねえや。なんというか、生活必需品ですか？強。もはや魔法なんだよな。コンロから炎出して攻撃とかって。見たくない。
さあ、情報解禁だ。そうですか。ガスコンロ。20、攻撃力22、耐久値は4、油汚れもない、綺麗なガスコンロ台。炎が出るので武器として普通に強い。ね。どういった、意味でこの武器を武器として扱おうと思ったのか、私もよくわかりませんけどね。よし、本棚だ。装備。あ、すごいですね。射程2です。痛い。さあ、Z。さあ、クリティカル。欲しいですね。本棚。いろんな本、攻撃力14、耐久値5。いろんな本が整頓された本棚。本を落下させて敵にぶつけて使う。素晴らしいです。3回攻撃の弱体化を行うことができる。めちゃめちゃ便利ですね。いいっすね。いいっすよ。強い。いいっすよ。じゃあ、おばさん使っていきますか。わあ、すごい鳴き声が出ましたね。移動バタのおばさん、吹き矢、攻撃力31、強攻撃力5、よく糸端会議をしているおばさん、一度話しかけると2時間止まれない。混乱を 20% 付与。強このおばさん強かったんですね。これさ、人先生でさ、行ったらめっちゃ面白そう。まあ、売るんだけどね、このおばさんも結局。もはや奴隷商人。さあですね。あ、一応 X 機で出せますね。受け井戸端おばさんってね、意味がわかりませんね。そうですね。強い。真面目に強い。よし、強いぞ。強い。はい。で、一回 F キーをして、これを装備して、井戸端おばさんを1740円で売れる。安っ。もうお買い得じゃん。あ、ソールドアウトしてる。素晴らしい。いや、さすが中ボス。売れるのが早かったですね。じゃあ、キーウロ。よし。邪魔だ、お前。ありますか。まんまだな。一回 G キーをして、ワールド確認します。空飛ぶほうきを持って、ほーい。ここかないいですね。言うてね、障害物なんてそもそも合ってないようなものでございます、このゲーム。さあ、クラッシュハンマーを装備しよう。で、お前も高くくれるからしまう。青いタイルだ、装備しよう。てんてるてんてんてん。なんかいる。ファミリーマートかな。なんてんでくれ。ほら、ヤッキーだ、ほら。ヤッキーっつったらコンビニ前だろ、ほら。俺はこっからとかね。なぜならヤンキーであるから。はい。成敗。強いね、君。でもダメだよ。君も武器だから。はい。いらっしゃいませ。コンビニエンスストア魔王城前です。どの商品にいたしましょう。3つですね。200円になりますが、いいですか。ありがとうございます。こちらです。少々お待ちください。価格になっておりました。いらっしゃいませ。コンビニは便利だなぁ。回っていこう。いらっしゃいませ。いらっしゃいませ。やるぞ、よっしゃ。やるぞ、よっしゃ。やるぞ、よっしゃ。4×4 か。よし。手がついたから殴りました。コンビニならで殴ったら、コンビニならの情報解禁。見る必要もないですね。見ます。これかな。うわ、強っ4×4 じゃなかった。2×3。強ないこれ。さあ、弁当箱売り場。彩りの、弁当が並んだコーナー。すべて半額シールが貼ってある。3回攻撃。50% 確率でショック当たり。いいですね。ここいい武器ユリアだ。これ、持って帰ろう。
これ微妙に長財布だよ。嫌だろう。これいらないですね。よいしょ。よいしょ。よいしょ。いやー、いいとこだった。ありがとね。この先迷う王女。痛い。でも大丈夫。まだまだだ。まだまだだね。弁当売り場追除。こんにちは、旅人さん。ああ、早く、なんか仕事見つからないかな。えダーガという人を探してるって？私ですけど。日暮里のウォンマーという人が家に戻れたって？嫌よ！一度家出しておいてどんな顔して戻ればいいのよ。しかも私出て行くとき、おじいに向かってクソじじいって言ったのよ。きっと怒ってるに違いないわ。今さら戻れるわけないじゃない。難しいですね。射程攻撃。いいですね。はいよ。これで戻れ。よし。手加減って難しいんですよ。やっぱこのゲーム。ある程度弱い武器じゃないと手加減できないし。そうだ、ミノタウロス強っ。さあ、残念でございますが、所持金を減らされてしまう。安っ。多分、薬草を買った方が。さあ、お父さんの墓の前から登場です。どうも皆さん、こんにちは。墓の前からこんにちはです。さあ、このフル時計にしまっとこう。クローゼットもしまおう。タンスもしまおう。暖炉もしまえるでしょ。まだやったことないしね。戻ったぞ。めっちゃ売れてる。コンビニからかっぱらってきた。この辺の商品だな、全部。売れる筋だから売っていく。売れてるでしょ。売れてる。やっぱ炎たっけえな。強えもん、普通に。はいよ。で、ヤンキー試してない。タイ試してないだけ。宝箱。結構早く売れてるな。やったね。石がもらいました。ありがたい。これと、これ。かな。5万あるし、武器を得る値段が増加する。別にかな。応援してもらおうか。マイダリーじゃ、応援してあげるて。プレー、お姉ちゃん。はい、勝ってる、お姉ちゃん。これで、応援はおしまい。さあ、経験値が 1.1 倍になった。10% に増加する。素晴らしい。薬草欲しいですね。欲しい。欲しい。普通に考えたらね、妹から買う方が安いんだよね。でもコンビニの方がね、定価なんでね、そういう意味ではね、高くなったらコンビニで買う方が安いかもしれない。そうだな。一回 F キーでこれ使って飛ぶ。飛ばしょう。時期。空は自由に飛んでおります。皆さん。魔女の家が復活している。これ売れ行き商品だから買っとこう。よいしょ。射程値か。やっぱそうだよな。さあ、真っ赤なカーテンもしまおう。だよね。いいですね。いいですね。魔女の服だ。やった。人の家。人の家すら奪っていく。
ちょっとね、お魔女をね、盗んでいきたいと思います。よいしょ。GD じゃねえか。ちょっとね、弱いですね。ちょっと弱すぎかな。じゃあ武器にしていこう。この上何なんだろうね。お、似てるやつがいる。殴って起こせ。フラッシュハンマーの情報解禁だ。攻撃力22、防御力19。物を壊すことが目的に作られた、イカズチ。土。はい。その破壊力は侮れない。混乱 20% 増やせます。ほらよっと。痛い。はい、よっと。さあ、レベルアップ。ボーナスを選ぼう。HP。よし。全回。さあ、レベルアップしましたね。多分ラストが魔法城か。どうなんだろう。まあ、その辺がね、まだ、私、攻略サイトもね、1ミリたりとも見てないんでわかんないですね、動画も。お酒を飲みます。いただきます。ごちそうさまでした。はい、続きいきたいと思います。なんかいる。わしはここで何年も釣りをしておる。これ釣れる気配がないわ。だがいいんじゃ。この果てしなく大きな海を見つめたら、静かに思いを馳せる。それが幸せなんじゃ。こうしてみ。こうして地から海を眺めていると、まるでこの海すら自分のもののような、そんな気がしてこんかなんてな。というわけで D をしてみよう。海は何不思議な力を守れて拾えないなんだってはい。では宝箱拾います。で、宝箱もいい商品なんで拾います。さあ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 。よっポーンチ。邪魔だい。そうだ、ヤンキー使ってね。ヤンキー使おう。痛い。回復パンチ。ヤンキー、追撃攻撃力39、防御力7、防御力2、耐久値7。コンビニの前に、たむろするいかついヤンキー。怒らせたら怖そうだ。20% の確率で一旦行動不能を付与する。しんよ。さすがに、拾えた。素晴らしい。ミノタウルス。何ここ。24時間営業。ちょっと待って、入ってみよう。はいはいはい。魔王女では武器庫を開けない。魔王女の中で耐久値が減ったり壊れたりした武器は、出ると元に戻る。はい。拾うことはできるが、武器庫に怒られる。あ、そうなんだ。いいえ。危ないですね。さすがにね、さすがにね、拾えないですね。素振りしてみる。あ、復活してる、復活してる。やっちゃった。やっちゃった。やる気はなかった。ほんと。さあ、ビッグソードしまいましょう。こう遠距離で投げれるゴブリン系強いんだよな、普通に考えて。だって耐久値減らねえのにさ、飛び道具あんだもん。それは強いよ。さあさあさあ、この東のね、なんか、そうだ、なんか探索するならこれで探索しましょう。てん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 って、じゃあ南行ってみようかな。南ここで終わるかで、いっぱい洞窟あんじゃん。ここで降りる。で、ミノタウルスを使いこなしてね。違う。X 10ペン。今度押しま。ミノタウルスの攻撃力、ミノタウルスの情報解禁。ミノタウルスの攻撃力25、防御力6、凶暴な牛の化け物。懐にしまった無数の武器を投げてくる。素晴らしい。ゴブリン系ですね。一回武器変えていこう。魔女の服で殴る。魔女の服の情報解禁。攻撃力18、耐久値4。魔女の家にあった服。拾う際にはいささか罪悪感を感じた。罪悪感を感じるんだったら拾うなという話でございますけど。よし。
じゃあ、武器と、ね、コンビニでね、ちょい高かったこの武器。はいよ。そうだ、追魚、巨人の体験、攻撃力33、耐久値19、古代の巨人族が愛用していた体験。一振り震えば対空も切り裂く。なんでそれがコンビニで売ってるんだというね、疑問点がいささか残るところでございますが、まあ、あったもんだからしょうがないんですね。これね、強いんでね、持って帰りましょう。痛いですね。あと普通に強いんだよな、この武器な。痛えな、お前。痛えな。薬草拾った。ラッキー、これで回復しよう。まだ全開できますね。あと真面目にドックのまま強いから拾っとくか。弱者の洞窟はクリアした。うん。で、なんだお前。攻撃力ダウンか。また攻撃力ダウンか。攻撃してこい、せめて。はい。倒しきって、S をして、関数稼いでと。おう。ふむ、この像は素晴らしい。さすがは世界に一つしかない像だ。こんな貴重なものを手に入れるとは、この商品なかなかやり手と見た。坊や、この像にあまり近づくんじゃないよ。これは世界にたった一つしかない。何まれるだっけタグまれるだっけ戦士像である。たった一つだぞ。こんな貴重な品はない。さあさあ、欲しいものは大金を持ってこう。痛い。痛いですね。ふざけてます。ふざけてましたよ。何が飛び出した？痛い。さあ、魔法を飛び出す。じゃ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 ーん。さあ、水晶テーブル、追魚、攻撃力23、耐久値5。怪しい、水晶のセットされた、とセットになったテーブル。水晶怪しいが魔力を感じる。強、ランダムで攻撃魔法ってもうね、杖いらねえじゃん、このゲームというか。この章に嘘をついていたのだな。思った通りだ。ですね。はいよ。成敗。というわけで、しまいましょう。よいしょ。お前もな。嘘つきには、こういう罰が送ります。わしもゲッチュ。羊さんがいる。どうもすいません。こんにちは。私はすごい羊です。以後私に話しかけるたび、あなたが今未発見の武器のヒントを、差し上げます。ただ私は、すごい羊だからでございます。こんにちは、すごい羊です。あなたが未発見の、武器は、すから始まるこのシルエット。仕方ないですね。スケルトン、はい。頑張ってください。うんこがある。うんちた。あっちよし。どれ出る炎だ。よいよ。さあ、このスケルトンちゃんもいただきましょう。さあ、ね。そろそろ水晶の耐久値も下がってきました。よし。黒いゴブリンもいる。ここですか。なるほど。冒険者、クリク。可愛らしい。ここは、今は廃墟だが、かつては大きな城だった。何でも復活した魔王に攻められて滅ぼされたって話だ。その、無念な結末ゆえ、亡霊の姿が目撃されているとか。恐ろしいと。さあ、ビッグシールド、102、椎名姫ですね。攻撃力21、耐久値20、巨大で鋭い刃を持つ、鉄製の体験。意外と軽いためブンブン振り回せる。いいですね。よいしょ。よかった。よいしょ。回復していく。全回復。じゃあ、武器も変えていきましょう。これだな、人の絵。
闇コウモリは強そう。さあ、情報解禁。人の絵、攻撃力21、耐久値5。知らない人の顔の絵だ。知らない人の顔だ。誰だお前。芸術とは難しい。40% の確率で混乱を生む。さあ、闇コウモリくんが、混乱しているうちに、私はこの闇コウモリくんを、武器でしまいしましょう。よし。青いタイルを使っていくか。見てる子がいますね。起こして差し上げましょう。さあ、青いタイルの情報解禁。攻撃力11、耐久値は2。一斉の青いタイル、白いタイルより若干硬い。起きましたね。振り払われたんですけど。さあ、あと、これですか。はい、真っ赤なカーテン。真っ赤なカーテンの情報解禁。攻撃力22、耐久値は4。趣味を疑うほど真っ赤なカーテン。社交性は高そうだ。90% の確率で命中率を下げます。素晴らしい武器ですね。射程はいいですね。2×4。2×3 ですね。素晴らしい武器です。さあ、プレゼント。婚礼の洞窟だそうですよ。さあ、あと、ですね。コンビニをそっか。家に帰りましょう。はい。上子は鼻歌を歌いながら家に帰った。ふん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 。はい。休んでいきましょう。てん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 、チャリーン。はい。もし。さあ、売れたでしょうか。さあ、全部売れている。素晴らしいですね。売れ商品になりました。おっと、お礼を売ってったらしい。ありがたい。魔女の家、ハンマー、これ絶対高く売れる。で、これ、なんぼだ、なんか、横流しなんだよな。鳥猫と同じことしてる。さあ、民家も売れた、崖も売れた、宝箱も売れちゃった。素晴らしいですね。やっぱ売れ行き商品置くとね、すぐ売れます。素晴らしいですね。さあ、いいですね。いい商品を置いていく。あ、魔法が飛び出す。すごいですね。やっぱり、魔女の家から盗んできたものである。ものだけはありますね。まだ置けますね。武器庫から。6沼。テント。そうですね。まあまあ高いですね。これを取り出す。5、6っていうね、謎ですね。ダジャレでございます。なんで黙ってたかっていうと、特に意味はありません。さあ、行きますか。ここをクリアして今日は締めたいと思います。伝説の武器を探し歩く上子は3つ目の洞窟にたどり着いた。暗闇に光る青い炎、そして心なしか感じる不気味な視線。見るからに危険な場所である。上子は一刻も早く帰りたいと思った。左翼から何か気配を感じる。上子は勇気を出して足を踏み入れたのであった。ダメですね。この地をさまよいし魔物、一切の攻撃受けず、青き炎の力をまといし戦うべし。意味わかんないですね。不思議な、灯籠がある。ここに青い炎を灯せそうだ。なるほど。
痛いんだよ。やばいですね。回復していきましょう。まあまあ炎強いと思うんですけど。全然やばいですね。効いてませんね。痛いですね、めちゃめちゃ。痛い。痛い。逃げろー。よし。もう一回戻す。で、武器を変更。まあまあ強いと思うんですけど、さあ、これをね、松明代わりに利用できそうだ。さあ、商人の頭が燃えている。でですね、クリチカル、物売りの男、プッサ。情報解禁です。攻撃力20、耐久値6、見るからにイカサマしてそうな物売り。こういう人には関わらない方が良い。そう、喧嘩を売ってね、私はね、喧嘩を売っていきましたよ、と。よいしょ。どうもしていきましょう。いきますね。寝てるんでね。痛い、ふざけてる。痛い、ふざけてる。さあ、倒れてしまうが、私にはまだまだ大丈夫。なぜなら復活できるから。流れ楽しかったな。これも持って帰りましょう。そうですね。この青い旗を燃やしていきましょう。すんよ。レベルアップ。よし。攻撃力。素晴らしいですね。まあ、レベルが上がったということでは、私はお酒が飲めるということでございます。はい。心の鹿、お金が7万も貯まっていることに私は驚愕しております。全然使ってなかったんだな。お酒を飲みます。いただきます。はい。もうクリアできるかな、なんかめんどくさそうだな。よいしょ。クリティカル、素晴らしい。角待ちですね。嫌ですね。ちょっと待ってくださいね。力変更しましょう。そっか。これね、松明がないと攻撃することができませんね。ここ、私のね、縛りというか、私のルールと、にはね、かなりきついところではございます。武器が壊れやすくなっておりますね。いちいち変えなくちゃいけないんでね。変えるたんびに、私は、変えるたんびに私はね、灯籠の方に行かないといけない。難しい、あんまりございます。さあ、クローゼットの情報解禁。攻撃力16、耐久値は5、衣服をかけておく7、実は中はすごいことになっている3回攻撃。回避率を下げる 100%。倒しきることができました。よいしょ。素晴らしいですね。強い強い。さあ、骨で殴ってきたぞ。骨だけ成人名。よし、倒すことができたぞ。さあ、ここではいい感じですね。じゃあ、暖炉を燃やしていきましょう。どうやって燃やすのか。暖炉をどうやって燃えるんですか。魔法使いみたいなのがいる。いやー、痛そう。痛い。そうですね。やっぱ、暖炉。攻撃力25、耐久値は5。豪華な雰囲気の暖炉。上の細い部分を持って振ります。反対じゃないですか、これじゃ。この魔法。30。もう一回。痛いですね。回復していきましょう。で、お前をゲッチュ。死の使ってしまいましょうね。よいしょ。倒しきれる？倒しきれなかった。残念。でも倒しきれますね。ランのはまあまあ強いですね。売れ行き商品になりそうです。さあ、またスケルトンが現れる。ここスケルトン多いですね。倒しきれませんでした。じゃあ、お前をいただいていこう。かかしを燃やす。ああいう炎は多分燃える
ものというか、なんというか、可燃性の本当の炎とは違うのでしょうか。30ダメージ。よし。さあ、来ました。かかしの情報解禁。攻撃力23。耐久値は4。畑からカラスを守る、畑の英雄、常に無表情で人間が見ても怖い。一旦、行動不能を 40% 増えてきます。行動できなかったと言っている。素晴らしい。効果が発揮できている。いいぞ。さあ、行動を封じる。素晴らしいですね。さあさあ、そろそろボス戦か？そんな雰囲気が出てきております。私の画面では、おーっと、ピカッと光る何なんですかね？これで壊れるかな？壊れてしまった。こうなると、私は逃げるしかないんですね。挟まれたですね。残念でございます。というわけで、家に帰ります。はい。よし、帰ってまいりました。めっちゃ売れてる。ファミマ使ってない、オレタ使ってない、看板使って、時計使ってない、タンスも使ってない、これだな。と、これと、これと、レシート、これも置く、これも置く、OK。全部売れてる。素晴らしいですね。また、お礼を言ってくれたそうです。金払えば何でもいいんですけどね。うんち。よし、ヤンキーも売れましたね。ヤンキーが売れるって意味がわかんないですね。よし。さあ、休んでいきましょう。あ、いらないです。OK、しまう。しまう。この辺にあるやつは全部ね、武器にすることができる。ということは、商品に置くことができますね。よし、あとこれでもかな。まあまあ高いんですね、千段棒って。よし、OK。これでいこう。うんちの攻撃力がちょっとね、気になるところでございます。チラチラしてる何なんでしょうね。多分ロードが入ってるのかな。いざとなったらね、この砲撃、メッキは耐久値が下がらないんで。よし。いざとなったわ。痛えな。出待ちか？痛いですね。ちょっと武器変えていきたいんですけど、武器変えちゃったら終わるんだね。しかし、お気に入りの武器はこうやってね、メッキにすること。すごいですね。建物に火をつけよう。何も見えないですね、これ。強いよ。36、攻撃力36でしたね。耐久値は5になった。一発もらいますね。ダボキョウ。コンビニ強えな。建物シリーズ普通に強いんだよな。一撃必殺。マジで強い。よし、耐久値が、消えてしまった。こっから真っ暗闇だ。挟まりましたね、これ。見事に。まずいですよ。まずいですね。ただ、あそこ一本道なんだ。
一回そうそう。あ、違う、これ取れるか。ドラゴンゾー。ダメだ、ダメだ。ドラゴンゾーの、ドラゴンゾー強っ。あ、これ終わったかも。ダメだ、ここむずい。そうですね。いい時間になってまいりました。うん。ちょっと、次回リベンジさせてもらいたいと思います。さすがに置けないか。ですね。薬草を買い占めて。よし、ここだ。それでは皆さん、ここまでご視聴していただきありがとうございます。アーカイブで見てくださった方、誠にありがとうございます。今見てくださっている方、ありがとうございました。はい。今日は花の金曜日。明日から土曜日、また休日でございます。休日の方の方が多いことでございましょう。明日仕事の方、頑張ってください。私は休日でございます。はい。というわけで、明日もこの時間にやっていきたいと思います。それでは皆さん、また見てね。